でも夏といえばスイカが恋しくなります。毎日冷蔵庫にスイカは入ってます。スイカ大好きで食べますね。一玉とか冷蔵庫に入る場合は買ってきますけど、まあでもなかなか入らなかったりするので半玉が多かったりします。ドライブと音楽とかそういうことですよね。こたつとアイスみたいな。あ、そう。違う。いや、まあみかんだと思って、私はみかんだと思ったけど、まあアイスもまああり。いや、はい。フェスとビール。ねえ、言うと思った。絶対言うと思った。私はバーベキューとコーラ。海といえばなんだろうね。九十九里だよね、私たちね。結構海といえば。何と何じゃないけど、海といえば九十九里。もう意味わかんない。どっちかっていうと川だね。最近川の方が楽しいっていうことに気づきました。結構、木とかもあるから木陰もあるし、やっぱり日焼けっていうものが天敵なので、私たちにとっては。だからやっぱりその川でバーベキューしながら泳いで、日陰で休んで、スイカ割りもしてっていう最高の組み合わせが実現するんですよ、川だと。うん、そう。川がいい。川がいいです。何の話？何の話？よくわかんなかった。